スカパードラマティックさよなら少年間大賞にセリーグ鈴木誠也、パリーグ吉村広志元井。スカパードラマティックさよなら少年間大賞にセリーグ鈴木誠也、パリーグ吉村広志はじめその他の写真を見る。プロ野球レギュラーシーズンを通じて劇的なさよなら本塁打やさよなら安打を放った選手を表彰に贈られるスカパードラマティックさよなら賞。2016年の年間大賞にセリーグから広島カープの鈴木誠也選手、パリーグからは福岡ソフトバンクホークスの吉村広志元井選手が選ばれた。両選手にはトロフィーと賞金200万円が贈られた。鈴木選手は6月18日、マツダスタジアムで行われた対オリックス・バファローズ戦で1-3で迎えた9回裏、1走者1三塁の場面。左翼席にサヨナラ逆転本塁打を放った。鈴木選手は前日の試合でもサヨナラ本塁打を放っており、NPB 史上10人目の2試合連続サヨナラ本塁打となった。吉村選手は4月17日、福岡ヤフオクドームで行われた対東北楽天ゴールデンイーグルス戦で7-7の同点で迎えた延長12回裏、レイアウト走者1塁から左中間スタンドにサヨナラ2点本塁打を放った。両選手のサヨナラ本塁打が年間大賞に選ばれた。受賞式に登壇した熊崎コミッショナーは、鈴木選手も吉村選手もまさに神ってる活躍を見せました。この賞は今後も選手、関係者、プロ野球ファンに魅力を伝える意義のある賞として注目を集めていくものと確信しています。両選手についてはチームの中心選手としてさらなる活躍を期待しますと述べた。スカパー JSAT の高田社長は、今年のプロ野球ですが大変盛り上がりました。一段裾野が広がったと感じています。カープの改装、パリーグの混戦などです。通常私どもの有料放送は旧月頃に解約が見られますけれども、10月に入りましても加入が続きまして大変ありがたい状況でした。まさに神っていた鈴木選手はじめ、プロ野球の魅力をこれまで以上に感じられた年ではないかと思いますとした。吉村選手は受賞にあたり、熊本地震があった直後の試合でしたので、少しでも勇気づけられたのであれば嬉しく思いますと話した。鈴木選手はあの場面ではとにかく自分のスイングをしようと思い打席に立ちました。ファンの皆様に喜んでいただき、チームに貢献できたことを嬉しく思いますと話した。